若い人たちのために歌の歌い方を教えてほしいんです。どうやって歌うの？弓の前、ちょっと歌ってみて。弓の前？うん。夜行降りたる口か、夜行かる頃かや、夜行降りたる口か、夜行かる頃かや、夜行。それで、いや、これ節、いや、こうってこうつけるじゃないですか、うん、それは決まりがあるの、決まりがあってやってるの。うーん、いや決まり中よりどうやればいい。自分はこうっていやこうにたる口かいやこうかりころかいやって言うけど何も考えないでやってるんだと思うけど、うん、な別にその踊りのほらテンポがあるでしょ、うん、いやこうってこう、うん、こうって感じ、こう揺らしてんの、うんうんうん、ビブラートみたいにしてんの、うんうんうん、どうやってるのそれ。揺らせるやつ、うん、自分ではちゃん普通に歌ってるとは思ってるけど、普通に歌ってるんだけどみんな真似ができない、真似ができない、うん、そういう風になるんでね、知らんけど、うん、真似したい人のためにどうしたらいいのそれ。どうすればいいんだべ。うちのばあさんとか、うん、歌はうちのばあさんと母親とか、うん、母親ってあの、うん、気をおばさん、私のおばさん秋部佳代さん、うんうん、なんかほとんど秋部のばあさんの方に似てるって言われてんだよね、うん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 、なんかね、うちの母親より、うちの母親は声高いし、うん、高いし、私はあんまり高くないでしょ、うん、え、習ったのは どっちに習ったって佳代さんにも習ったの。習ったわけでない、習ったけど聞いて真似したって、うん、ただね、踊りあれたまに撮影なんかあるでしょ、頼まれて、うんうん、うちは踊ってたから、その頃は若いから、うん、で、ばあさんとうちの母親と、まあのおばさんが歌い手で、うん、あの行くわけ、うん、して聞いてみた、写真撮ったりなんかするのに、うん、で、その時歌も覚えた方がいいかなと思って踊ってた時だから、うん、うちの母親歌ってる時は母親について歌って、うん、おばさん歌ってる時はおばさんの声合わせて後ろでね、踊りながら、踊りながらじゃなくて、うん、あ一緒に後ろについて、うんうん、後ろについてこうやって、うん、あのみんなで踊るっちゅうわけでもないからね、うん、あの撮影するったって、うん、だから歌い手の後ろにいて手たたく時があるから、うん、その時母親歌ったら母親について歌って、うんうん、おばさん歌ったらおばさんについて歌って、それで覚えただけ、だけ、うん、おばさんの歌、うん、母親の歌で、こうやって歌われてなんか教えてもらったことない。ああそうか、そうだよね、うん、そうか、もうひたすら聞いてこうやって、うん、後ろでこうやってね、うん、おばさん歌ったらおばさんの真似してこうやって歌って、うん、それで覚えたの歌は、うん、そうか。今のほら今の子たちはなかなかそういう機会がなくて、うん、あかんでもあの本当はねちゃんとあのきついて習いたいけども、うん、もう覚える時間がないから、だから録音したらそれを聞いて覚えたりはできるけど、うん、そうだよ ね、やっぱり本当にやっぱりそういうことが大事だと思うよ ね、録音じゃなくてやっぱり本当に人が目の前でやってると全然違うもんね、うんうん、私はもうみんなそういう人を覚えたから歌は、うん、おばさんが歌ってうちの母親が歌ってみんなそうだ、こうやって歌うんだよ、ああやって歌うんだよって教えてもらったこと、うんうん、全部そうか、教えようがないか、うん、全部 ね、うん、おばさんの歌ったらおばさんについて歌う、うん、
ちっちゃい声でこうやってね、うん、それで覚えたから、うんうんうん、みどりちゃんもその頃踊りでやったから、うん、いやお菊さんお菊さんってみどりちゃんも言うから、お菊さんねちゃんとこうやってね歌い手に後ろについててこうやって真似して歌うっていうことはいいことだねとかってみどりちゃんによく言われたんだ、みどりちゃんも踊りで私も踊りでだったから、だから歌もね、うん、聞いて聞くだけじゃ覚えないからね、だから真似して、うん、2人の真似してこうやって覚えたから、それはあれ何、踊り手じゃなくて歌い手さんの後ろにいて、そう、それは何、あの何の役なの、こう林おいとかいう役、ただいるだけ、そうただこうやって歌うだけだから、うん、結局今なんか決まってるからね、歌う人踊る人って決まってるから何もしてない人いないもんね、うん、なんか歌を覚えたいっていう人に何か言って何、うん、か言ってあげて、カメラに向かって歌を覚えたいっていう人にどうすればいいですかって、どうすればいいんだろうね、覚えて、いや覚えたいって言ったらって、今はね、うん、こうやって歌うんだよ、ああやって歌うんだよって、まあ一緒にねついて、うん、歌うのが一番、まあね、本当はいいんだよ ね、 だね、覚えるのには、うん、私が親とおばさんについて歌って、うん、それが良かったんだなと思ったよ、うん、自分でこうやって歌う、うんうん、ね、本当はね、あの録音だとね、大きく歌ってるのか、ちっちゃく歌ってるのかわかんないしね、で横でいると感じがすごくわかるもんね、本人がこうやって歌ってるから、それについて歌って、うん、だから覚えるのが一番いいんだわ、やっぱり、うん、こういう録音でね、聞いて覚えるっていうことはやっぱりね、うん、で、ちょっと一緒に歌おう、ね、ね、一緒に、いやこうこう歌って、うん、一緒にこうやってね、うん、いやこうこう見たら口かやこうこうかにころかややこうこうにたらくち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 かやこうこうかにくにきややこうこうにたらくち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 かやこうこうかにころかややこうこうにたらくちかやこうこうかにころかやかにくにかにころってとこ難しいね、かにくにころかやころなのころかやん、うん、これ最後の歌だからね、うん、かやんちゅうのやここにたらくちかやここかにころかやん、時々あのうーっていうのを入れるじゃない、うーこうあうあかって、あれはどうやんのどうやるたってどうやればいいんだ自分のみんなそれぞれ違うからね、歌だって、うん、だけど覚えるのはやっぱり一緒に歌って、ねね、覚える方が一番いいと思う、うんうん、そうだね、うちが、はい、おばさんと母親と、うん、向こうの鳴らし方だって全部ね、うん、
おばさん鳴らしてる時自分も、うん、むっくりむっくりも息吸ったり吐いたり、はいはいはい、のしかって、わしなんか全然むっくりのあなんかできなくてね、うん、大変だったの。だからただしかできなくて、うん、言われて